ティモンディが全力応援、花嫁専用エクササイズ全身運動編。こんにちは、ティモンディの前田と高岸です。花嫁の皆さん、めちゃくちゃ綺麗にドレスを着るために結婚式まで諦めず一緒に頑張っていきましょう。面倒だなと思ったあなた、この動画を開いている時点でもう偉いぞ。やればできる、やればできる、必ず綺麗になれるよ。ちょっと熱量がすごいですけど、それでは早速始めていきましょう。まずはウォーミングアップからしていきます。四つん這いの姿勢で膝の間は拳一つ分開けてくださいね。四つん這いになった君も偉い。お尻の穴を上に向けて天井を見上げるようにします。深呼吸を2回していきます。肩を落として首を長くして、はい、吸って肩と耳を離します。 OK、 吸って吐いて、地球の空気を全部吸い込む気持ちで。いいよ、いい呼吸だ。次はお尻の穴を下に向けて、おへそを覗くようにして深呼吸を2回していきます。はい、吸って胸を高く丸めて肋骨をしまうようにしましょう。吐いて吐いて、いい呼吸だ。その調子、美しい。次は四つん這いのまま右手の横に右足を持ってきます。左足は後ろに伸ばしてつま先を寝かせましょう。そのままお尻をぐーっと床に近づけていきます。肘をつける人は深くいくぞ。5、前ももと股関節を伸ばします。3、2、1、 OK、 ナイスキープ、いい調子だ。では手を戻して、肘で太ももをぐっと押していきます。手で押せる人はもっとぐっといくぞ。5、膝を開いて股関節を横に伸ばします。3、2、1、 OK、 ナイスプッシュ。股関節が喜んでるよ。じゃあ逆も同じく、手の横に足を置いて太ももをぐっと伸ばせていきます。足が辛ければ置く位置を変えても OK。もちろん肘もいけますよね。はい、5、4、3、2、1、 OK、 グッジョブ、いい姿勢だ。それでは手を戻して肘を太ももで押していきます。ぐっといきましょう、ぐっと。5、4、3、2、1、 OK、 よーし、頑張った君は偉い。次は四つん這いに戻って左足を後ろに伸ばします。その時につま先を立ててください。お腹に力を入れましょう。右手を前に伸ばしてキープします。手と足を遠くに伸ばそう。そこから足を上げていきます。お腹の力でかかとを上げるぞ。そこでキープ。じゃあいきます。5、腰が反りやすくなるのでお腹の力が抜けないように注意しましょう。2、1、 OK、 とってもいい。それでは逆側も同じようにしてやっていきます。右足を伸ばしてつま先を立てて、左手を前に伸ばしてキープします。お腹に力を入れて手と足を遠くに伸ばすぞ。それではいきます。5、指先とつま先で引き合うイメージです。3、2、1、 OK、 めちゃくちゃいい。それでは、四つん這いに戻ってさっきの動きに肘と膝を近づける動きを繰り返して、これ10回やっていきます。肘と膝を近づけるようにして、
ふーっと息を吐いてください。お腹の筋肉を縮めるようにいきます。息を吸いながら手と足を遠くに伸ばします。10回いくぞ、せーの、10。息を吐きながら肘と膝を近づけ、吸いながら伸ばします。7 6 5 4 3 2 1。 OK! OK! 腹筋と背筋が喜んでるよ。それでは逆も同じようにやります。10回いくぞ、頑張れ。いきます。10。首、肩に力が入らないように肩を落とし、お腹に力を入れたまま繰り返しましょう。7 6 5 4 3 2 1。ラスト。 OK! よし、よく頑張った。ここからも気合い入れていきましょう。それでは手を胸の前でクロスして、手と足を左右に大きく広げます。いくぞ、3、2、1、スタート。胸を開き、肩甲骨を大きく回すことで猫背回転、綺麗なデコルテを作ります。大きく動かしていきましょう。絶対に綺麗にドレスを着るんだ。それでは次の運動は腰を落として手を斜め上に上げます。左右交互に行います。いくぞ、3、2、1、スタート。指先を遠くに伸ばし、巻き肉をすっきりさせましょう。頑張れる人は腰を深く落とします。今が変われるチャンス、思い切って。その調子、その調子。次の運動はもも上げをしながら手を膝の下でタッチ、バンザイタッチを左右交互にやっていきます。いくぞ、3、2、1、スタート。ももを高く大きく上に上げて、手で大きな丸を描くように動かし、肩甲骨と一緒に脂肪も燃やしましょう。もしっかり力入れて、最後まで出し切れ。もう少しだ。はい、では次の運動はもも上げをしながら手を大きく8の字にこうやって回していきます。いきますよ、3、2、1、スタート。足の字で背中全体を伸ばしながら、お腹もくびれを作れましょう。動かして、綺麗になっていくあなたが見えますよ。もう少し出し切っていこう。はい、次の運動は手のひらを天井に向けて引きながら、後ろに足を上げていきます。左右交互にいきます。いきますよ、3、2、1、いけ。肘を深く引き、猫背回転、脇肉を燃やしましょう。じんわりと汗が出てきたんじゃないか。成長してんだよ。もう少しだ。今がチャンス。はい、次の運動は両手を上げ、片手ずつ下ろして
後ろに足を上げてタッチしていきます。左右交互にいきます。まだまだいくぞ。3、2、1、スタート。腕を後ろにスイングして背脂、脇肉を燃やし後ろ姿美人を作りましょう。姿勢もきちっと、腹筋背筋にも力入れてドレスを着るんでしょ。綺麗にドレスを着るんでしょ。今がチャンスだ。欲しがれ、欲しがってけ。はい、では次の運動はバンザイを斜め下に下ろしてその間に足を上げていきます。左右交互にいきます。いくぞ。3、2、1、ゴー。胸が丸まらないように腕だけ下ろし、すっきりデコルテを目指します。膝が閉じないように注意し股関節を広げましょう。いけ、いいよ、いい顔してるじゃない。それだよ、それ、その君が見たかったんだよ。追い込め。はい、次の運動は足を開いてスクワットの動きです。足は広めに開いてしゃがむときにバンザイをしていきます。それでは行くぞ。3、2、1、ゴー。大きなバンザイで胸を開き猫背回転、後ろ姿美人を作りましょう。足が綺麗になるぞ。シャープに、シャープにしていこう。ドレスの似合ういい足食ってこうぜ。ガック、もっといける、もっといける、もう少し出し切って。はい、次の運動は足を肩幅に開いて体をひねる運動です。1、2、3で遠くに伸ばします。左右交互で伸ばしていきましょう。いくよ。3、2、1、スタート。お腹に力を入れて骨盤は正面を向けたまま行うことで胸周り、脇肉がしっかりと伸びます。お腹の横、お腹の横に意識を置いて絞ってけ、絞って、シャープになれ、シャープに出して。それでは最後は頭を、横に手を置いてもも上げをしながら上半身をクロスして体をひねります。左右交互にやっていきましょう。最後の力振り絞るよ。3、2、1、いけ。背骨を中心に胸を真横に向けるようにひねり、背中から綺麗なくびれを作りましょう。未来の君が待ってるよ。綺麗なドレスを着たあなたが待ってるよ。綺麗すぎ、もう少しだ、もう少し、頑張れ。はい、それではお疲れ様でした。お疲れ様、本当によく頑張った。花嫁の皆さん、結婚式まで頑張ってください。あなたならドレスの似合う素敵な女性になれるぞ。結婚式まで応援してますからね。あなたならやればできる。